今日はよろしくお願いします。こちらこそよろしくお願いします。今日はこういう機会いただきましてありがとうございまいえ、す。こちらこそ本当にオープンしたばっかりのピカピカのお店にお邪魔できてとんでもない嬉しいです。ダサ3年お招きできて嬉しいです。ありがとうございます。では社長、じゃあまず一杯乾杯でよろしいですか。はい、ぜひお願いします。では今日はよろしくお願いします。ありがとうございます。いつのでも美味しいですね、ダサいさん。ありがとうございます。福岡でもコクもあってすごくなんか人気があるのがよくわかりますね、これは。そうですね。やっぱり米を磨くとすごく私たちが見せたい甘みとか香りとか深みっていうのが、逆に米を磨いて余分なものがないから見えやすいっていうのがありますんで、そうですね。すごく僕らのイメージを存分に出したお酒です、ね。やっぱ以前のやつですと磨くと割とコクっていうのがなくなったりとか香りはしてもそこがなかったんですけども、今回ダッサイさんはすごくコクがあるので、僕らとしても非常にこう食中酒としてもまたお酒だけ飲んだとしても美味しいお酒に仕上がってるなっていうのは僕はなんかいつもそう感じてはいたんですけど、だんだん変わってきた感じはありますね。昔は2割3分ってちょっとやっぱりもうすごく綺麗な味っていうのを目指してたんですが、少しずつ味わいっていうの膨らみっていうのも一緒に追求し始めて、ようやく透明感があって甘みと膨らみもある、そういう味わいにだんだん変わってきたんですね。そうですね。だから昔から比べるともしかするとちょっと今は別物かもしれないですね。そうなってやっぱり進化し続けるってことですね。そうですね。ちょっとずつ進化して変わっていく、それが僕らもすごく目標なんですよね。それが支持されていく理由なんでしょうね。僕たちの業界もやはりお料理って僕がこの業界入っても30年経ちますけども、やっぱどんどん進化していて、例えば簡単に言うと、いろんな部分があるんですけど、お肉料理なんていうのは一切昔僕が入った頃は出さなかったんですけど、今はやっぱりお肉料理を出さないとっていう、そういった意味ではダッサイさんはお肉の料理を出したとしても、昔ですとお肉だと赤ワインとかって言うんですけど、そうですよね。お肉のイメージって本当に和食は本当にここ最近ですよね。そうですね。なのでうちもお肉料理はもう出すんですけども、このダッサイさんのお酒であればお肉料理も必ず合うと思っていつもお出ししてますんで、また皆さんから評判もいただいてますんで。よかった。いや、肉の甘みって結構、お酒の甘みとすごく相性がいいんで、やっぱりそれは合いやすいですね。このふくよかでもすぐ引くじゃないですか。いつまでも昔の場合は味があるけどもその分ずっと口の中に残るっていうのがあるんですけど、それはやっぱり料理を作る方とすると非常に失礼な言い方するとちょっと邪魔ではないんですけど、ちょっと引っかかるところではあったんですけど、そういうことがないので多分お肉料理ってもあると思いますんで、今日はぜひ社長に一品お肉料理まずは召し上がってもらおうと思ってますんで。楽しみです。ではちょっとご用意しますのでよろしくお願いします。よろしくお願いします。では社長、今日はですね、武州牛っていう埼玉の牛なんですけど、そのヒレ肉のところを少し用意しましたので召し上がってください。どの辺が変わってる部分なんですか、武州牛っていうのは。武州牛っていうのはですね、非常にサシは自体はヒレなんですけど、やっぱり今だんだん皆さん赤身肉の嗜好になってきている中で、ヒレ肉が美味しい。特にこれ今回は今回はっていうかうちいつもシャトーブリアンの部位を用意させてもらってるんですね。っていうのも僕が以前に伊勢志摩の方でちょっと働いたことがありまして、そっちの方は松阪牛がありますんで、そちらの方でよくすき焼き屋さんが有名な老舗の店がいっぱいあるんですけど、そこがですねこういう網焼きみたいのを用意してくれるんですね。その時に非常に後でまたご説明しますけども、非常に面白い食べ方というか、こういう料理屋さんではなかなか食べさせないような食べ方をさせてくれてたので、ぜひ今日はそれを。そうなんですね。また楽しみになってきた。肉のうまみとお酒のうまみと、やはりお酒がうまみが強いので、うまみを食材の方が負けてしまうとバランスが崩れてしまうので、今日はこちらの方でお肉用意しましたんで、今日はですねちょっと漬けだれといいまして、甘だれをつけながら焼きますので、そちらの方がよりお肉と合うかとお酒と合うかと思いますんで。またこの香りがいいですよね、炭で焼くという。そうですよね。香りもいいし、やっぱり見てて綺麗ですよね。そうですね。今回僕もこのお店を作るにあたって、やっぱ考えたのがライブ感とか、目の前でやることも必要なんですけども、このお小道さん作ることによってお料理の香りとか
普段これ調理場の中で作っちゃうものなので、香りを楽しんでもらって、これは日本酒と一緒だと思うんですけど、それこそご飯が炊けるところですとか、今度うちはここで朝食もやるので、なんかちょっとオリンピックに合わせて始めようかなと思ってて、もう本当はその頃には海外の方来れるようになってるんじゃないかなと思ってたんですけどね。予約が取れない状態だったそうなんですよね。ちょっと長引いてしまったんですけど、それもまあまあプラスに考えて徐々にしっかりとしたものを出していければいいなって思いまして。じゃあどうぞ社長。はい。こちらありがとうございます。はい。今日ヒレですね。あえて大きく切ってありますので、そのままぜひかじるように召し上がってください。ヒレのそのお味と甘みと旨みっていうんですかね。と本当はサーロインの脂は強いんでしょうけど、そんな脂がなく旨みだけが強いフィレとその日本酒の澄み切った旨みというのが非常に合うんじゃないかなと思って。いや本当によく合いますね。はい。やっぱりこう脂がすごくきれいというか、こう本当おっしゃる通りしつこくない、もう、脂の甘みはあるんだけど、こう口にこう重たく残らないんで、すっごくよく合いますね。もうダスタさんのお酒と一緒でこう膨らんでも味が切れるっていうんですかね、いつまでも悪い余韻が残らないっていう、いい余韻だけが残ってくれてるんで、もう一品ちょっとうちがこれからやっていきたいと思っているお料理がありますので、ぜひ召し上がってみてください。はい、もう一品用意します。ありがとうございます。はい、はい、お酒もね、はい、はい、どうぞ。今開けますね、熱いんで。はい、じゃすみません、失礼します。おお。はい。で今日は青みはそうですね、三つ葉とあと上にかかってるのですね、アクセントで口取りで京都のですね黒七味を用意しましたので、よくそれをかき回しながら召し上がってみてください。はい。はい。いただきます。僕らこれから職人、業界って言いますか、少なくともいろんな方がいていろんな考えでいいと思うんですね。伝統的な日本料理を広めていく方も、その文化っていうものを伝承していくことも必要だし、僕はたまたま海外のお客さんと仕事する機会をもらうようなところで働いてたので、なんかこれからの日本料理の新しい可能性っていうものをちょっと追求していきたいなって思ってまして。確かに本当に新しい可能性でも、こういうのってやっぱりいろんな先ほどの他の料理人さんとの話なんかでこう出会って生まれてくるものなんですか？そうですね、やっぱり出会いがあればそこに食べに行ったりとか勉強させてもらったりとか、このフカヒレも中華のその友達にいろいろと聞いて、掃除の仕方とか何かを聞いて、その軽はずみに僕らが真似をするんではなくて、やはりそういったものをちゃんと聞いてリスペクトしながら教えてもらいながらも、僕らのなりのこう味に変えていくってことはやっぱ考えてますよね。やっぱり本当にこう濃厚なのに優しいですよね、味わいが。ありがとうございます。でフカヒレっていうとやっぱ中華さんだと白湯一本だったりするんですけど、はい、そこに海鮮の出汁をこれからこれは日本料理のうまみっていう部分ではお椀っていうのもあるんですけど、こういう出し方もあるなと思いまして、1年間かけてすっぽんですとか牡蠣ですとか、いろんなうまみの強いものを合わせてこれに合わせていこうかなと思ってるんで、はい、なるほど。僕らも一ファンとして日本酒がやっぱりどんどん美味しくなってくるんで楽しいですよ。はい、だから酒蔵さんとか酒蔵さんというか酒屋さんとか行っていろんな審査してもらうんですけど、これも入れたいあれも入れたいってやっぱなってくるんで、どんどんそれなりに皆さんやっぱ個性を持って頑張られてるっていう、はい、日本酒のレベルってどんどん本当上がってきてますよね今。結構じゃあお酒もお飲みになるんですね？そうですね、やはり日本料理行ったりとかお寿司屋さんとか行くと日本酒やっぱ飲みますね。僕なんかやっぱ料理で帰ってしまったりしますけど、でもこうやって仕事してるとお客さんから少しいただくこともあって、今は日本酒が一番多いですかね、飲むことは。はい。いやでもやっぱりこのお店このお料理だったらやっぱり日本酒飲みたくなるなって本当によくわかります。そうですね。だから本当にもっともっと日本酒のレベルが上がって、価格レベルというか付加価値のレベルが上がっていって、値段も普通にもっともっとワインに並ぶようになっていったら、僕らの料理屋さんも助かりますし、酒蔵さんも助かるし、みんながこうハッピーになっていけるような気がするんですよね。確かにその辺やっぱり、そうか、僕らの都合、酒蔵の都合だけじゃなく、やっぱりいいお酒、高いお酒っていうのはやっぱり必要なんですね。そうですね。多分一社だけがポンと高くてもダメで、やっぱり全体の業界の底上げが僕らの業界もお酒の業界も必要で、それがどんどん上がっていった時にまた新たなねステップが迎えられるのかなと思うんです。そういう舞台がね。
世界に出ていくためにはやっぱり料理だけじゃなくてお酒も必要なので、僕たちは、ぜひだからラサイさんにはもうますます頑張ってもらって。いやもうもちろん本当にいやでも本当に世界中でこういう料理と自分家のお酒飲めるっていうのはすっごくこう幸せ楽しみな部分ですんで、それはもうそのためにもどんどん海外にも出ていきたいですね。そうですね。ぜひ海外一緒についていきますんで、僕。一緒に行きましょう。お願いします。ぜひチャンスがあればまた頑張らせてください。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。